そして最後にこのキャンプ用グローブ、丈夫な牛革製、前まで300円で出てたんですけれども、ちょっと値上がりしたんですけど、だいぶ質感が変わったのかな。前のグローブよりはかなり厚手になったような印象ですが、しっかりしてますね、ものが。実は私、前のグローブが結構気に入っててずっと使ってるんですけれども、前のグローブがこれですね。結構な厚みの違いになってます。厚いものを持った時に、これだとちょっと薄いかな、あちってなる時が今までもあったんですけど、これの方が多分こういう耐熱っていう意味ではかなり強くなったんじゃないかなと思います。ただこれはこれで薄いから、くるくるくるっと丸めてこうスッて隙間に入れれるみたいな、そういういい点もあったんで、これはこれで僕は今後も使うんだろうなと思うんですけど、これもちょっと使っていこうかなと思います。ということで、コスパいいんじゃないかなっていう新商品3アイテム紹介しました。チャンネル登録もお願いします。